ちの様子を見ますと、今回は特に風が強いという印象で、猛烈な風、優先順位もあるやろし。50メートルを超す猛烈な風が吹きました。その記録です。雲仙岳では58。台風に影響を受けない電線とかできへんの。福岡市、お金かかんの。佐賀市50.3メートル。長崎市43.5メートル。このうち雲仙岳、おめでとう。いずれも食べたらよーしって言うからよーしって言う。風の記録を観測しています。1991年の台風19号に近いそういう暴風が吹き荒れたと。そして今後もまだ警戒が必要な状況ですね。はい。地域は警戒が必要だと。はい。この後の風の見通しです。まず台風の暴風ですけれども、瞬間的にはまだ40メートル。おめでとう。風が吹く恐れがあります。まだまだ外出は動画？危険です。